はい、じゃあ螺旋の宿を続き撮っていこうと思います。ちょっと遅くなっちゃいましたが、いきますか。飛び込むぞユーマ。どうなるんだ。はそうか、そうだよな、行くしかねえよな。あ、行くさ、行ってやろうじゃねえか。うわユーマは絵の中に飛び込んだ。おお、消えた。私は行かないわよ、死に方くらい選びたいもの。なんでそんなケンケンしてんの。え、わかった、行けみたいな感じじゃなかった。行かないと死ぬんでしょ。ジンタン君、あなた地下を抜けた先の道を進まなかったのね。どうして。嫌な予感がした。そう、確かに危険な賭けではあるけど、行ってくる。嫌な予感というか死んだけどね、 100% 確定で死んだけど。ユーマを追って絵の中に飛び込んだ。まあ、こっちしかないっしょ、生存ルート。行動の分岐が多い気まぐれなのかしら、不思議な子。何回も死んでますから。何体目のユーマだ。なんだここ、幻想絵画。ふっ、だよこれ。やべ、音楽も怖え。あ、お兄ちゃん助けて、怖いよ。さくら助けて。何あれは、幻覚。待てさくら、おい先走るなユーマ。アース行っちゃった。もうダメダメじゃねえか。そっか、ちょっとあれでね、久しぶりに録画してるから忘れてる。地面を覆い尽くすこのおびただしい量の赤石は何だろう。あ、調べるやつ。待って、戻れないか。絵画戻れんだえ、簡単に戻れたな、マジで。じゃセーブしてきていいですか自分。え、そんな簡単に。お墓だろうか。お墓。あ、こっち行ったらどうなるんだ。死ぬのかな。死なないでしょ。あ、え、いるじゃん、青い。青い。ん、何ジンタン、テレビ今いいところなんだから邪魔しないでよ。え、死んでる赤おばさん。何言ってんの、もしかして夢の話。だったらパス、どうせ大したオチもないんでしょその夢ほらほら、どいてどいて。そこのポテ、ん、コンビニ袋に入ってるポテチ食べてもいいから静かにしてなさい。優しい。いつもの葵のように見える。消えた。何これ、幻想、自分の妄想が具現化する世界みたいな。テレビで何を見てたんだお前は。え、さくらちゃん誰も助からなかったのよ。青いルート入ったかこれ。いや、めっちゃ見とるな。ちょ待って、さくらちゃんの方いっと、あめっちゃ追っかけられてる俺が。今走ってたのは俺、さくらちゃんの方行きたかった、行けなかったのかな。光る紙切れを使って行動記録できそう。何？待って待って。記録するのにいるの？紙切れが。ツバメと共に来て、終わりの冬、待ちわびる。ほう。ノートが並んでいる。4月から翌年の2月までの記録のようだが、日記だろうか。なぜかガラス戸が開かない。それはどういう表情なんだ？ん？待っているのさ、その時を。息子の言うことに従ってね。私の名前は、マミヤ。なに なんかいる何あのカッパ姿の少女。何今の、わからん。なんか唐突に。ツバメと共に来て、冬、終わりの冬を待ちわび。渡り鳥みたいなこと。じゃ、セーブしとこうか。ほい。待って、何枚減ったかはわかんなかった。光る紙切れ。47枚、48枚あったんだっけ ?1 枚で1回セーブできるってこと ?47 回できるんだったら心強すぎるな。え、ちょっと待って、ちょ、戻っていい？戻れんの？あ、戻れんだ。ごめん、桜ちゃんの方行きたい。先に桜ちゃんの方行くべきだったんだけど。行けないのかな？なんか、不思議な力で、うわーみたいな。桜！あ、行けんじゃん。え、何？ちょ、あ、びっくりした。橋が途切れている。ユーマは飛び越えていったのか。飛び越えられないことはないが。そんな、結構簡単な障害物だった。塞がってるとかじゃなくて、飛び越えれるんだったらいけるっしょ。あれ、主人公のユーマってなんか、運動できないみたいな設定だっけ。でもその割には赤おばさんからめっちゃ逃げてるよね。うまい具合に。まあ、それも何人目のユーマかは知りませんが。まあ、いっか。なんか、板みたいな、お布団だ。休んでる場合ではないのに眠気が押し寄せてくる。ダメだ。え？ね、おお。寝ちゃってよかったの？まだ話しかけてなかったのに。あ、お。
あ、かわいいってか、なんか偉そう。ガイナ立ちだ。偉そう。私のことを覚えているかね。喋りも偉そう。何？どうした急に。偉そうな幼女に遭遇したけども。何の思いで今の。うとうとしてしまったのだろうか。それほど時間は経ってない気がするが。夢？あいつ？この民宿に来る前にも会ったことが。あう！なんか避けてくれた。待って、なんか話す予定だったんじゃないのか、葵。何を急ぐ？昨日も明日も同じなのに。どういうこと？閉じ込められてるから。おいー！こいつだ。ブツブツ。何やら一人ごとをつぶやいている。耳を澄ます。誰もこの本当のことを知らない。螺旋の道にあるもの、記憶を喪失し、再構築、再構成することの意味。あっては消え、消えてはあるものが、自らの座標を知ることなど不可能である。何を言ってるんだ？あ、見よ、足元に映る海上を、海上？頭上を覆う海下を、君はどこにいる？螺旋は生まれた。螺旋は解き放たれた。螺旋は日向を離れてある。ふざけてるのか？叱りつける。なんで？別にそんな悪いこと言ってないじゃん。なんで叱りつけんの？やめておく。それも分岐？ちょ待ってね。どうでもいい。叱りつけたらどうなんだろう。ちょ、叱りつけてみていい？もうどうせだったらもうバッと言ってもいいし、みたいな。ちょ、叱りつける。ふざけてんな。叱りつける。こいつ浮き足立つな。う。やめておきたまえ。偉そう。敷かれてねえじゃねえか。なんだったんだ、今の下りは。行動記録。ここで行動記録できるんだったら、光の、なんだっけ？破片？紙切れか。光る紙切れでセーブする必要なかったんじゃないのか？わからんぞ。何も俺のしたいことができてない、この空間。ああ、いる。何も俺の好きなことできてないし、幼女に怒られるし、赤おばさんいるし、絶対あれ解き放たれるパターンじゃん。なんか塞がれてるっぽいけど。よ、勇気がありすぎる。ちょっと、これ赤おばさんの顔じゃない？これ。俺が今歩いてるとこ。目で鼻で口でみたいな。あ、いる、いるけど。ちょ、待って。ちょっと、そっちに逃げるんだな。そういうことだな。そっちに逃げるっぽいな。話しかけてそっちに逃げるんじゃないの？おい、サク、よ。サクラ、おい、サクラ、大丈夫か？しっかりしろ、サクラ。ここから脱出するぞ。出られるの？ここから？あ、そうだ。ここから出て、この民宿から脱出して家に帰ろう。帰りたい。よし！お、ジタン、俺が来た方の道は、橋が切れてて今の状態だと、おそらくサクラが橋を飛び越えられねえ。そっちはどうだ？葵がいた。葵が？一体どうして？あいつは死んで、亡霊か？いや、今は何だっていい。帰れそうならそっちから脱出するぞ。脱出？逃げられるの？こっから本当に？サクラちゃん大丈夫？生きて脱出したい。当たり前だろ。絶対この民宿から抜け出してやる。私無理だと思う。だって。お兄ちゃん、私はこっち。お、は？ああびっくりした。ああ。どうする？うわー、怖えー。マジ山口ゆか子みたいになってる。うわー。く、ゆま、さくらを連れて逃げろ。俺が引きつける。どうすれば？早く行け！なぜ追わない？今はさくらを救出中。ほい。救出中って何？ちょ、怖い！救出中なの？今救出中なの？どうすればいいの？救出中って何？ずっととどまってっけど。パス！おお、ここにいればいいの？なんか端っこいたらなんか追い詰められそうだから。あ、ジタン大丈夫だ。走れる。オッケー。いたね。ちょっと近い。こっちから行ければいいんだな。ユーマの方だって途切れてるもんね。あっす。マジで？舐めるなって言われた。舐めるなって何？レズナも舐めてないのになんか幼女に諭された。なんでだ？あの子との関係性はなんだ？すごい自画像がめっちゃ置いてある。でも、大丈夫か？いや、でも、どうすれば？あ、いけんじゃん。なんだよ、全然いけんじゃん。なんだよ、ビビったよ。ビビらせやがって。はい、出まーす。バイバイス。どっちに？階段に。あ、いいの？やった。
一回も死なずに。おい、見とるぞ。よし、やった。なんでだ。行ったか。しかも近いとこにいたらめっちゃ。あっ、おお、バカ。バカかよ。ふうふうじゃねえよ。ほんまサイコパスだろ、絶対。スリル楽しんでやがるな、こいつ、ユーマ。ひなた2階にいるのか？やめとけ。俺がドキドキするわ、お前が楽しむと。その前に記録しておこうか。生徒手帳取り出して。やべえな、ユーマ。絶対この死と直面した状態を楽しんでやがる。俺とは別の人種だよ、お前は。風じゃないわ。なんで出てきて、うん。出てくるな。あ、な、かわいい。どうした？病んでるのか？ひなた、助かった。うん。赤おばあさん、ひなたがいるところには来ないことが多いの。前、ひなたが怒ったからかな。悪い赤おばさん、死んじゃえって、めっちゃ怒ってんじゃん。それとも、ひなたがもう死んでるからかな。ひなた。ひなたが死んでるから、赤おばあさん、ひなたとは話してくれないのかな。なんか死体で遊ぶんだよね、赤おばあさんは。だからかな。死者に興味なし、みたいな。ひなたは死んでるけど、たーくんは生きてるから、お外に連れて行ってあげたい。たーくんって同い年の子？生きてんの？出る方法が？ひなたは出られないけど、じんたんは出られると思う。雪やつおじさんも出られたから、生きてるんだな。地下を抜けた先の道か。うん、あ、さっき、りんと会って、伝言頼まれたんだ。忘れるところだった。伝言？りんとさくらともう一人、ツンツン頭のおじさん。ゆうまか。そう、ユーマ、その3人、洞窟、違う、防空壕に行くって言ってた。ジンタンが来たら伝えてほしいって。防空壕って何？防空壕知らない世代？みんな、大人はみんな、洞窟のことを防空壕って言う。防空壕って何？隠れるとこだよ。それは、説明しよう。面倒だ。面倒だ。説明しよう、そこは。聞かれたら、してあげよう。と、それで、防空壕というものがある。わかんない。頑張ったのにな、みたいな。じゃあ伝えたから、ひなた、たーくんと遊んでくる。子供特有の、あ、はい、そんなことする？ちょ、待って、え、マジびっくり、ちょっと、喋ったから、ちょっと、待ってくれ。何びっくりしたんですけど。説明するのに時間使ったからみたいなこと？巻いたようだ。巻いたようだじゃねえよ。もう、もうやだ、やだよ。はい、僕、おい、どういうこと？ちょっと、主催場してある。ここの番号のことはどこにも書き残されてなかったな。わかんないじゃん、じゃあ開かない。でもここ入ったらあれだよ。無敵っぽい。なんか魔法陣みたいなのあるし。何ここ？でもさっきここに入ってったよね、あの子。わからん。防空壕、あ、壊されてる。斧。斧が落ちてる。これを使ってユーマたちが防空壕の入り口を開いたのだろうか。斧ってどこにあったんだよ。そんな武器。防空壕入り口。とりあえずセーブをさせてほしいんだが。広いなぁ。ちょ、パッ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 。ちょ、待って。突然すぎる。光る髪切りを使って、はーい。やっとこう。簡易のセーブみたいなもんだな、これは。はぁ。あ、光る髪、やったぜ。OK。47枚だったのが1枚使って46枚で1枚ゲットして47枚。あと47回セーブできる。いけるっしょ。クリアまで47枚も使わんっしょ。おっと？こいつ絵から出てくるんじゃないのかよ。ちょっと、どういうルートで来る？ブン！あれユーマじゃないの？死んでない？時間が繰り返せたと、ようやく他の存在者に会えたと思ったら、とんでもない話を聞かされた。この空間、民宿周辺では、ある瞬間に全てが消え、時間が巻き戻るらしい。にわかには信じがたい話だ。事実なら、ここでは何度も同じことが繰り返されているというのか。ループ、だが繰り返されるたびに、全く同じというわけではなく、多少の変化はあるらしい。建物の構成、起こる出来事、似通っていながらも変化していく。日暮らしの泣く頃にみたいな感じ？わかんないけど、最近見てます、今。タイムリーな、ニコニコで見てます。同じことを繰り返す。閉じた円のような構造ではなく、どこかへ向かって伸びていく、螺旋のような構造か？化け物の存在だけでも、恐怖と混乱で頭がはち切れそうなのに、それに加えて時間の流れまで歪んでいるとは。こんなことがわかったのも、一箇所だけ記憶を維持できる空間が存在するからのようで、この防空壕の奥がそうらしい。さっきの離れじゃなくて？
なぜそんな現象が起こるのか、生存者の彼にも理屈は分かってないようだ。彼、腑に落ちない点は他にもあるが、まずは私も繰り返される時間とやらを体験してみよう。消滅と記憶の維持を、松葉ゆきやつ、ゆきやつおじちゃん。ん？なんだこれは。スクショしておこう。次期 N 回のうちに、N 回のうちに脱出できないはここで消滅。回数制限あるの？1週間。繰り返す数日間、1週間。N 回繰り返す。記憶を失う。今期。B 氏はここで繰り返して、A 氏はここで繰り返すみたいな。あ、開始日ここか。開始日も違うのか。やばい、頭悪いからわかんねえ、この図の。正式な見方が。いやー、中、謎解きではないので、覚えたりメモを取ったりする必要はある。スクショを取ったが。わしスクショ取ったが。なんやって、工藤。あー、光る紙切れか。まあ、使っとくか。最悪セーブ分けとけばね、やり直せるし、直前から。これはユーマなのか？ユーマ？死んでいる。赤おばさんにやられてユーマまで。違う、これは首のあたりを鋭利な刃物で切られている。失血死のようだ。そんな誰が、さくらちゃんじゃないよね。こっち？てか、なんか行けそうなとこ、お？狭い空間が、空洞が続いている。なんとか進めそうだ。え？待って。え？待って。情報量が多いな。あれだよね、こっち以外にも手前で行けてない道あったよね。え？おっと、ここは？え？これは、かけるの字だろうか。紫の空間、ここも、出口は渡り廊下へと繋がっている。一方通行だ。ここから出るときは気をつけないとな。どういうこと？待って、とりあえず、あの、ユーマに会ってこようか。なんでこの、じゃ、ちょ、待って、ここに、何があるの？岩が道を塞いで進めない。背景すげえな、なんか。情報量が多い防空壕。ほう！かけるの手には、大物のナイフが握られている。あいつかけるか！そうか。やめなさい、かけるくん。自暴自棄になるにはまだ早いわ。うるさいよ、リン。怖い！こいつなんだ。髪がたなびいている。なんか引っ張られてるみたいな髪、後ろから、うえっつって。僕は間違ってないんだ。これが一番いい方法なんだ。うー、お兄ちゃん。うー、かける！よ、来たか、偉人たん。君をすぐに楽にしてあげるから。どういう意味だ？まさかお前。そうさ、ユーマと同じように殺してやるってことだよ。なぜだかける！それが君たちが傷つかなくて済む最善の方法だからだよ。ねえ、仁丹、ギロ人って知ってるかい？あれは一見残酷な器具に見えるけど、人道的な処刑方法のために考案されたんだよ。このナイフはギロ人には及ばないけど、それでも、頸動脈を切ればすぐに楽になれる。痛いなんて思わないさ。痛みよりも、首に熱を感じてすぐに意識を失う。そうなの？やったことあんの？お前。大量の出血で脳に血が回らなくなるんだ。楽なもんさ。そういえば、最初に殺してくれと頼んできたのは君だったな、仁丹。え？あれか、かけるは何回もこの世界を繰り返してて、前の世界線の俺ってこと？赤おばさんに襲われて、全身の骨を砕かれて、もう助からないから楽にしてくれと、君は僕に頼んだんだ。ここにはまともない医薬品もないから、傷を負っても何もしてあげられない。待って、何の話だ？かけるは何回も繰り返すうちに壊れてしまったってことなのか？まだ気づいてないのかい？この民宿周辺では、ある程度時間が経つと、すべてが消えて、また再生されるんだ。人も物も。記憶も失われて、僕たちはまた民宿に着いた頃から、再スタートさ。でも、ここにいれば、この場所にいれば、なぜか記憶だけは維持される。どうしてみんなに教えない？どうしてだって？戻った。僕が何度全員を逃がそうとしたか。何度ここに連れて来ようとしたか。ジンタン、君は知らないだろう。一度や二度じゃないぞ！三度だ！みたいな。それは本当よ、ジンタン君。かける君はあなたたち全員が生き延びられるよう、懸命に努力した。いいやつじゃねえか。手のひら返し。でもどんな方法をとっても、毎回必ずあなたたちの誰かが犠牲になるの。ユーマを犠牲にしよう、もうそこは。そこはもうユーマを差し出そう。ユーマの命で全てが救われるなら、葵と俺と桜ちゃんが救われるんだったら、もうユーマには死んでもらうしかない。そうしよう。非常、時には非常な選択も必要なのだよ。時にはかけるくんとじんたんくん、あなたたち二人でここにたどり着けたこともあったけど、次のリスタートであなたが死んだわ。今回は葵が赤おばさんに殺されたみたいだね。殺された。かわいそうに、僕がもっと早く楽にしてあげればよかった。
それは違うわ、かけるくん。あなたはそんな方法を選んではいけない。さくらさんを話しなさい。黙れよ、りん。君まで楽にしてあげるとは言ってないだろう。君はこの民宿に何度か執着、何か執着してるみたいだし、僕も君には関わらないよ。読めなくなってきた。かけるくん、今ここにはあなたとじんたんくん、さくらさんの3人がいるわ。このパターンは珍しい。今までよりずっとうまくいってる。今度は3人で、記憶を持った3人でやり直せばいいじゃない。無駄さ、僕には分かった。この民宿から逃れる方法はない。今期が終わるまで永遠に苦しみが続くだけなんだ。今までそうやって何人もの人がこの民宿で姿を消した。僕たちに残された方法はどれだけ悲惨な末路を遂げずに済むか、ただそれだけさ。もう悲観的、許さない。こら許さない、こら。このコラが選びたい。コラが正解かな。軽く叱って次頑張ろうぜっていうコラなのか、この許さないはなんか、取っ組み合いになって俺が死にそうなんだけど、でもバッドエンドへみたいなの書いてないから、コラでいい？コラ！親かっていう。コラ！ふざけてるのかい？いいさ、やってやるよ。ジンタン、まずは君からだ。おい、やめてくれ。ジンタン、最初に言っとくけど、首の動脈を切るのは簡単じゃない。うまくいかなかったら、君は長く苦しむことになる。抵抗すると泣きわめくことになるよ。あの時みたいに、ちょっと、突っ込んでくるかけるのナイフを、とっさにフライパンで弾いた。そんなものまで。姿勢を崩しながらも、かけるは続けざまにナイフを払う。今度はかけるの腕にフライパンを叩きつけた。PUBG で鍛えた。このフライパンさばきが役に立つ時が来た。ぐっ。どうした、その程度か。おー、どうすんの、どう収集つけんの。はは、は、互角。いや違うか、俺のが上手。強いな、ジンタン。は、君はこんなに強いなんて、うく。自称するような笑いを浮かべると、かけるはナイフを腰にしまった。お、もういい。お、なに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 、どうした、どうした。おー、収まった。全員が助かるためには、あと一押しがどうしても必要になる。地下を抜けた先の道、全員がバラバラに走れば、あるいは一人くらいは助かるかもしれないけれど。もういい。僕は疲れた。次は君がやれ、ジンタン。かけるくん、その場所では、記憶が維持できないわ。もういいのさ、リン。君にもいろいろ助けられた。礼を言っとくよ。ありがとう。ええ。なあ、ジンタン。時間が巻き戻る前に一つ、僕の頼みを聞いてくれないか。なんさ、何さ。僕が赤おばさんに捕まった後、もしまだ僕に息があったら、ためらわず殺してくれ。ここでは助からない。君はそういうことをしたくないだろうけど、ユマもできないだろうし、他に頼める人はいないんだ。生殺しってのは本当に苦しいんだ。ここに来てよくわかったよ。それじゃ、あとは任せたよ。待ちなさい！自分で自分の首を切るってのは、胆力が必要でなかなか。かける？かけるは自分の首にナイフを当てて、両手で一気に引いた。マジかよ、かける。辛い。どうして？なんでこんな、みんな友達なのに、友達だったのに。もう桜ちゃんと一緒に暮らそう、末永く。逃げよう、こっから一緒に。引き取ろう、俺が。結婚します。はぁ。かける、どうして一人で？俺たちは。二人で頑張ればいいじゃん。疲れたのか？もう。これは、あれか、光のやつか。もう急展開だね。スナック会社カップ麺、これは何だろう。何の匂いだろうか。何の穴だろう、臭い。絶対トイレじゃん。多種多様な缶詰が詰まっている。ちょ待って、こっちも両方。ちょ待ってね。紙棚です。水の入ったポリタンク。風呂桶には水が溜まっている。水は汚んでいない。水を汲んでからそれほど時間は経ってないのだろう。コーヒーカップ。サランラップが貼られている皿。誰かに食事をしていたのかもしれない。ふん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 。よっ。ねえ、ジンタン君、この民宿で生き残るために大事なことって何だと思う？気合かな？体力？逃げ足？逃げ足！それはとても重要なことだわ。けどそれ以前に必要なものがあるの。答えはよりよく情報を集めることよ。なかったじゃねえか、選択肢によ。この民宿に何が住んでいるのか、これから何が起こるのか、そうした情報を持つ人の方がここでは長く生きられる。生きると言っても時間が巻き戻るわけだから、結局は繰り返しになってしまうわけだけど。でもね、ここに何度も来て、記憶、言い換えれば、情報を集めた人がたどり着く一つの結論があるの。あれだね、ベータ世界線だっけ？なんだっけ？シュタインズゲートにたどり着くんだな。ここから生存する方法よ。はっ！生還だった。ジンタン君、あなたはもう気づいてるんじゃない？何が？答えは一つよ、ジンタン君。その方法は、あなたたちのようなパーティーにはうってつけだわ。
友達を赤おばさんの餌食にすればいい。やっぱり、ほら、ユーマすまんな。はっ。友達を地下を、友達を地下を抜けた先に待機させておいて、自分は南へ走るの。他の人が赤おばさんに襲われている間も、全力で走り続ければ、脱出できる可能性は格段に高まる。それをしたからといって、責められるものではないのかもしれない。他に、自分が殺されずに済む方法なんてないもの。道人たん君、ここでは情報が命そのものよ。次でその方法を試してみるというのはいいかもしれない。そしてバッドエンドへですね。かける君はその方法を取らなかったわ。あ、いやでも僕はかける君がユーマ君にしたことは許されることではないわ。彼はリセットとスタートリスタートを繰り返しすぎたせいで精神を摩耗させてもう半分おかしくなってたけど、直前まで彼はあなたたちの友人であり続けた。それだけあなたに伝えておきたかったの。話は終わりよ。なんてことを聞かせるんだね。これを話しかけたらもう一回同じ話？話は終わりよ。さあ、桜さんを連れてきて。連れてきてってなんだ？連れてきてくださいでしょうが。なんだなんだ？ん？狭い空間が続いている。かけるはここを通ってきたのかもしれない。桜さんどこ行った？桜ちゃんどこ行ったの？ちょっと一人でどこの子どっか行かないで。あ、そこか。そこにいたのか。よ。桜、結婚しよう。ここ離れよ。ジンタンさん、かけるさんの言ってたこと、本当かな？ここでは時間が巻き戻って同じことが繰り返されてるって話。本当かもしれない。本当だとしたら、お兄ちゃんも、葵さんも、かけるさんも、また元通りになるのかな？わかりません。行こう。今はそれしか。私行かない。私、かけるさんが許せない。元に戻ったって絶対にかけるさんを許すことができない。確かに。でもジンタンさんは違うでしょ。この記憶を持って次に書きようとしてるんでしょ。必要なことだと思うから。あ、かわいい。やった、結婚したい。うん、だったら行ってきて。私のことはいいから行って。協力するというあれはないんだね。やったぜ。私の記憶はない方がうまくいく。うん、ジンタンさんならきっとうまくやってくれる。あの、うまくいったら僕の嫁になるという血判状を書いてくれるなら許す。小ずるい。絵の中でジンダンさんの姿を見かけたとき、嬉しかった。ほら、怖かったけど嬉しかった。あ、ジンダンさん来てくれたんだって。助けてもらうばっかりで、情けないけど、また助けてね。みんなを外へ連れ出してね。待ってるから。なんだよ。おーす！これってそんなイラストなの？逃げろ、桜！キャー！赤おばさんの両腕が桜の体をわしづかみにした。やめてあげてください。奥へ走るのよ、ジンダン君。早く！桜が！痛い、離して。奥までは来れないわ。時間だって巻き戻る。今は逃げるの。痛い、助けて。くっ。生き延びるのよ、ジンタン君。あなたが生き延びないで、誰がこの先生き残れるの？次はあなたも含めて確実に全員殺されるわよ。永遠に殺され続けるのよ。助けて。痛い、助け。あなたはここで終わってはいけないのよ。結構喋ってる。待って、赤おばさんと戦うバトル。2話続けてバッドエンド。赤馬さんと戦う。くっそードアホー。叫ぶことで自分を奮い立たせ、その勢いで赤馬さんに殴りかかった。お、すげえ。おらすげえ。マジで、はジョー太郎じゃないか。おら理性を吹き飛ばしたつもりでいても、頭の一部は冷静で俺に現実的な問いかけを投げてくる。聞いてるのか、俺のパンチはこの化け物に通用してるのか。そんなわけない。ふぅふぅ。おらいつしか汗と涙と湿気のため、湿気、俺の全身は水をかぶったように濡れている。間もなく訪れるであろう死の恐怖と向き合う術を知らず、俺は赤子のように泣きじゃくりながらひたすら化け物を殴り続けるしかなかった。おらひぅうぅうお、あ、い、あお、い、お、あ、え、化け物。赤おばさんが喋ったことに驚いて、思わず体の動きが止まる。え、お姉ちゃんとか違う？お、あ、い、お、あ、い、あおいじゃなくて、おあいこ？おあい？おあいとは何だろう？もしかしてもう終わりにしようと言ってるのか？その理解は正しかったのか？赤おばさんは桜を掴んでいた手を離す。あ、見逃してくれるのか、殺さないでいてくれるのか、もしかして赤おばさんは会話が通じる相手なのでは。話し合ってみよう。化け物とはいえ、会話ができるなら最悪の事態は避けられるはずだ。あ、赤おばさん、聞いてくれ。俺たちは
はーい、青い、おわおわおわ。フェイントずるい。突然狂ったように叫び出した赤おばさんは、桜の両足をつかみ、体を真っ二つに引き裂いた。何が起こったのか分からず、呆然と立ち尽くす俺に、今度赤おばさんの手が伸びてきて、ずるいよ。終わりではなく、同じと言いたかったのだろうね、赤おばさんは。同じって何？殴りかかってくる君の姿に、赤おばさんはかつての自分を重ね合わせたのだろう。無論、君に意思表示したというよりは、単なる感情の発露だろうけどね。何、解説員の凛さん、何ですか？解説員の、あー、バッドエンド、終わり、終わり。いやフェイントずるくない？そして、またバッドエンド表記ありがとうございました。ありがとうございます。美味しかったです。いや、でも、あれ出たらやるしかないでしょ。もう、そしてバッドエンドへって出たら、絶対に初回それを選ばなきゃいけない縛りみたいな、なってますが、バッドエンドからの、一番いいエンディングを見たいんです。申し訳ない。またバッドエンドで終わっちゃいましたが、だいぶ話進んだよね。まさかの螺旋の宿、ループものだったとは。まあ、螺旋ってね、なんかループを連想させるもんですもんね。なるほどね。ループものはね、ループもののお話ってもう総じて全部好きな気がする。だからこの螺旋の宿もね、いい感じのラストを迎えてくれるんじゃないでしょうか。今まで俺が見てきたループもののお話、まあアニメとかですけど、でね、あれですからね、ことごとくハマってますからね。いや、どうなっていくんだろうな。かけるまさかの、ね、先駆者というか、第一人者だったとは、おかしくなっちゃったけど、でもなんか N 回、何回までかにやらないと、もう消滅してしまうんでしょ？どうなんだこれは。ね、かなり切羽詰まってもう期間ないんじゃないかっていうぐらいなんでしょうか。もう行くしかないですね。記憶を引き継いで2週目、次からやっていこうと思います。うん、なるべく早くね、投稿したいんですが、もしかしたらちょっと遅くなるかもしれませんが、ちょっとね、気長に待っていただければと思います。高評価、チャンネル登録してない方はしてくれたら、動画制作のね、励みになりますので、ポチッとやっていただけたらと思います。最後までね、長々とご視聴いただきありがとうございました。また次の、螺旋の宿、パート4でお会いしましょう。これがパート4でした。パート5でお会いしましょう。ということでね。あ、画面変わった。これね、これみんな、ここちょっと見ようか、最後に。ほらーい、ほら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 。あれがあるっていう。ずっと見てるとなんか、赤おばさんが後ろから見るよっていうオープニング。この先は見たことないんですけど、もしかしたらこの先もずっと見てれば、なんか起きるかもしれません。ええ、このゲームには謎が隠されすぎている。ので、ぜひね、みんな解き明かしましょう。俺も頑張るし、みんなも頑張りましょう。プレイしたい方はね。じゃあ、パート5でお会いしましょう。お疲れ様でした。